疲れ様です。健太郎です。本日も動画をご覧いただきましてありがとうございます。今日はですね、楽天モバイル限定で売っている Galaxy A7 ですね。こちらまだ手元にはないんですけど、こちらについてですね、詳しく見ていきたいなと、スペックとかですね、見ていきたいなというお話でございます。はい。で、こちらのスマートフォンなんですけど、楽天モバイル限定で売っている、Galaxy の A シリーズという、スマートフォンになります。で、発売日が2019年の10月1日で、当時の一般、一括販売価格っていうのが、38,000円、税抜きということになってます。はい、でこちらの機種が Galaxy A7 なんですけど、これが現在楽天モバイルで回線と一緒に申し込むと17,000円一括で購入することができて、さらに15,000円、ポイント還元が受けられると。はい、で、その他もろもろのですね、紹介特典とかがあるので、ポイントで言ったら実質1円以下というか、現金以上にポイントが返ってきますよっていうので、かなりですね、熱いキャンペーンがやってるというか、値段が下がっていて、ポイントがいっぱいもらえるということで、今楽天ミニが1円で売ってるんですけど、それと同等以上に、Galaxy A7 もかなり、お得な端末になってるかなというふうに思います。はい。で、こちらのスペックをですね、見ていこうかなと思うんですけど、カラーが3つあります。ブルー、ゴールド、ブラックの3種類です。はい。で、サイズがですね、159.8mm、76.8mm、7.5mm の、高さ、幅、厚さになってます。重量は 168g。ディスプレイは 6.0 インチのAMOLED というですね、アクティブマトリックス式有機 EL というものの略称。その名の通りですね、有機 EL を利用したディスプレイ装置の一種です。解像度が 2220×1080 ドットのフル HD プラスになっていて、CPU がですね、サムスン製、よくスナドラとか言いますけど、エクシノス7885という、サムスン独自の CPU が載っていて、こちらがオクタコアで 2.2GHz と 1.6GHz で動作する CPU になっています。はい、バッテリーが 3400mAh、SIM サイズがナノ SIM、外部接続端子はマイクロ USB のタイプ B で、対応回線は SIM フリーという感じで、メモリ 4GB の、容量 64GB で、ストレージは、マイクロ SD が 512GB まで対応しています。はい。で、こちらで、ここの中で、特筆すべきというところで言うと、CPU ですね。CPU が Exynos 7885というものになるんですけど、こちらがですね、ベンチマークテストのアンツツベンチマークというのがですね、スマホ業界の、CPU テストの中では、CPU のベンチマークテストでは、広く使われるものなんですけど、これはとあるサイトによりますと、Exynos 7885は、点数で言ったら、総合スコアが14万点で、GPU スコアが2万6000点ぐらいという表示になってました。で、こちらがどういうくらいの値かっていうと、ハイエンド、ミドルレンジ上位、ミドルレンジ、エントリーの4つの区分で言ったら、ハイエンドが総合スコアが55万点ぐらい、GPU スコアが21万点ぐらい、ミドルレンジ上位が33万点ぐらい、GPU スコアが9万点ぐらい、で、ミドルレンジが21万点ぐらいの3万点ぐらい、で、エントリーが8万点ぐらいの9000点ぐらい。ということで、今回のね、この Exynos 7885の値は14万点と2万6000点ぐらいなので、だいたいミドルレンジというのとエントリーというところの、区分的には間ぐらいの、値になっているのかなという感じです。はい。で、ちなみにですね、他のスマートフォンで言ったら、ファーウェイの Mate 20とか、P30 Liteというレベルでだいたい17万点と 2.3 万点なので、これぐらいのスペックになってきます。ここら辺ですね、コスパがいいと言われるスマートフォンで、普通に使う分には全然問題なく動くよと言ってるのが、P30 ライトとかね、そこら辺コスパいいとか言われてるので、そのレベルで動くかなと考えれば、大体の動きの察しはつくのかなという感じです。ちなみに、楽天ミニですね。楽天ミニは、9万点と9000点になるので、
まあどちらもですね、総合スコア、GPU スコアどちらも Exynos 7885の方が楽天ミニよりも動作はキビキビ動くという、ベンチマークスコアになってます。さらにちなみに、iPhone 6S A9 チップですね、そこら辺がですね、19万点と 5.7 万点なので、iPhone6 ぐらいというようなイメージを持っていただければいいかなという感じです。で、あとはですね、外部接続端子ですかね。マイクロ USB Type-B、Type-C じゃなくて、ちょっと前の Type-B になってます。ここぐらいかな。ちょっと欠点かなっていう感じではありますね。で、あとは特にないかな。容量も 64GB あれば、十分ですし、それで足りないようであれば、Android はね、マイクロ SD カード、対応しているので、そちらでね、最大512まで補うことができるので、ここら辺は問題ないのかなという感じです。はい、次カメラですね。カメラはですね、メインカメラが、2400万画素と、500万画素、800万画素の三眼レンズがついています。はい。それぞれですね、広角、超広角と、被写振動のやつ、ボケ感のやつですね。はい。で、あとは AI 対応というところで、シーンを判別して自動で最適な設定に変更してくれる AI 対応と。はい。で、あとはですね、さらに言うと、前面カメラも2400万画素ということで、インカメラはね、かなりスペック的には力を入れているので、メインカメラと同等のインカメラの、画素数が載ってるので、一応セルフィーとかね、そこら辺の機能っていうのは押してるうちの一つなので、ちょっと時期がないので何とも言えないですけど、期待してもいいんじゃないのかなという感じです。はい。あとその他機能ですね、ちょっとここが大事になってくるんですけど、個人的な、防水防塵非対応です。そして、お財布携帯非対応です。はい。なので、モバイルスイカとかが使えないので、一部ね、モバイルスイカユーザーっていうのは要注意というか、使えないという話なので、QR コード決済とかがね、最近はかなり流行ってきてるので、そっちが使えるからいいやって考える人もおれば、お財布携帯がね、使えないと困るよっていう人もいると思うんですけど、お財布携帯が、一応使えないという話になっているので、そっちのユーザーは、ご注意ください。はい、というわけで、ざっくりですね、スペックの方まとめてきたんですけど、所感というか、感想としてはですね、大きなポイントとしては、個人的には防水防塵が非対応です。お財布携帯非対応です。マイクロ USB Type-Bですっていうのが、デメリットかな。一応これ僕は父親に持たそうかなと。父親が今機種変したいって話をしてたので、ちょっと前のギャラクシー使ってるのでこっちに移そうかなと思ってたんですけど、ちょっと防水防塵、特に防水、ゴルフとかね、行って雨とかで濡れても、壊れないという保証はないですけど、ここら辺ね、一応防水があった方が安全なので、ちょっとどうしようかなという感じですね。特に Suica とかは使ってないので、お財布携帯は別にいいかなとは思うんですけど、防水のところがちょっとネックかなと。で、あと、マイクロ USB Type-B ですね。こちらも Type-C とかに比べて、充電速度が遅かったり、するのがあるので、できれば Type-C が良かったかなとは思うんですけど、Type-B でもね、従来通り使えるので、いいっちゃいいんですけど、なんかね、どうせなら Type-C で、いろいろ企画統一してもらった方が嬉しかったかなという感じです。はい。で、あとはカメラですね。三眼カメラとインカメラ。こちらどちらもですね、そこそこいい写りをしそうだなというのと、あとはスマホ本体がですね、有機 EL なので、写真とかはね、かなり綺麗に写るかなという感じですね。はい。これ動画も 6.0 インチですし、有機 EL なので、かなりですね、動画とか、Netflix の視聴とか、そこら辺も、はい、期待できるのかなという感じを持ちました。スペック的には。はい。というわけで、本日はですね、Galaxy A7 を、スペック的にどんなものかっていうのを見ていきました。公式サイトの、内容的なのを上から下までいったような動画になってしまったので、特段新しい情報はないんですけど、最後のですね、防水非対応とか、お財布携帯が非対応っていうのは、一応頭に入れておい
て、購入、使いたいと思う方は購入するのがいいんじゃないかなという感じです。というわけで本日は、楽天限定で売っている Galaxy の A シリーズ、Galaxy A7 について、いろいろ見ていきました。というわけで本日は以上です。さよなら、バイバイ。